産廃素材のアップサイクルで環境も伝統地域産業も持続可能にする産廃。こんにちは、産廃です。産廃は京都西陣地域で2021年6月に誕生した大学生主体のアップサイクルアクセサリーブランドです。今日は代表のまなみと広報のルカで事業についてお話しします。産廃は京都西陣の伝統地域産業の生産過程で出る産廃素材を再利用し、ハンドメイドアクセサリーを作っています。アクセサリーを作るだけではなく、地域の企業に足を運び、伝統産業従事者のこだわりや思い、課題を聞き出し、商品販売の際に伝えるだけではなく、ソーシャルメディアなどを通して、それぞれの素材にある物語を発信しています。西陣には多くの伝統技術や伝統産業があります。職人さんなどと関わると、職人のこだわりや苦労、実際に直面する課題について聞くことができました。私たち自身も実際に工房に行くことで伝統産業が持つ唯一無二の価値を知りました。しかし、そういった話を私たちが聞くだけでは伝えられた思いのバトンを私たちが若い世代に渡し、自分ごとに捉えてもらう機会が少ないと感じました。産廃が扱う社会課題は SDGs12 にあたる作る責任、使う責任だけではありません。地場産業が衰退する背景には、外国産商品の大量消費、職人技術の買い叩きが大きな影響をもたらしています。目の前で進行していく課題と私たちの無意識による行動で消えていく技術や産業を知り、亡くなった時の影響を自分ごとに考えることが必要です。小さなことから社会課題を自分ごとと捉えられない人が増え、何十万人も集まれば社会にネガティブで大きなインパクトを与えてしまいます。しかし、ここに書かれているような情報はしなければならないこととして押し付けられたり教えられても身につきません。そこで産廃は活動を通して日々の実践を通したサステナビリティの実現を目指しています。ただ知るのではなく、消費者が購入する際にどういう商品か考える機会を作ります。買い物は投票です。身の回りの社会課題を自分ごとに捉えてもらうため、産廃からハンドメイドアクセサリーを制作し、消費者が自分の意思とお金で購入してもらうことで、素材の裏側に隠された苦労や課題を自分ごとに捉えてもらおうと考えています。なぜ私たちが企業から出る産廃素材を再利用するのか。そこには多くの気づきを生み出す可能性があるからです。私たちはまず工房に行き、そこにあるこだわりや課題感を聞きます。実際に産廃素材を受け取ることで、企業が自分たちの産廃素材の活用可能性を考え、また実際にどれほど捨てていたのか、私たちに手渡すことで破棄していた量を可視化します。受け取った産廃素材でハンドメイドアクセサリーを作り、提供企業に出来栄えを確認してもらいます。この時、私たちは再利用の素晴らしさを企業に伝えます。企業に確認が取れたところで、やっと商品が販売されます。ここでは販売や宣伝を通して素材それぞれにある物語を伝えます。このように素材をそのまま生かすアップサイクルの過程で関わる人すべてに生まれる気づきから新たなアイデアや考えを生み出すために産廃素材を活用しています。産廃のアクセサリーは一つずつハンドメイドで作成しています。ものづくりの価値を上げるため、私たちのプロダクトは決して安くはありません。そんな中でバイト代を貯めて実際に商品を手に取ってくれた高校生に意見を聞いてみました。産廃では SDGs は日々の生活で実践できることだという認識を生み出し、 SDGs は自分に程遠いものだと考えている消費者に日々の消費活動で実践できるのではと立ち止まって考える機会を創出しています。事業スタートから半年間、私たちが取り組んだことを紹介します。まずはアクセサリーのデザインについてです。どれほど思いがあって、サスティナブルな商品だとしても、使い手の好みにフィットして、長く大切に使い続けてもらう必要があります。産廃の有効的な活用方法を示し、これもまだ使えるのではという気づきを企業や物の作り手に気づいてもらうため、デザイナーがその時もらう産廃素材に合わせてデザインを考えています。中には 2mm 以下の端切れをレジンの中に閉じ込めることで、私たちがもらった産廃をゼロにした商品もあります。産廃では私たちの活動を通じて、関わる地域企業だけではなく、新たな挑戦をしている地域の企業や、その動きを幅広い世代に知ってもらうため、多業種合同のイベントを開催しています。ジャンルの違う企業が同じ場所に集まることで、異なった興味を持つそれぞれのファンが交流する機会を作り、企業認知の向上に取り組んでいます。去年は日本酒、フェアトレードコーヒー、アロマ、和菓子などの地域企業が参加しました。
ソーシャルメディアだけではなく、ノートや SDGs 関連展示でも職人の思いやサスティナビリティの実践方法を伝えています。発信活動も積極的に行い、事業を開始してからの半年間で15本のプレスリリースも執筆しました。また、参拝がテレビ取材等を受ける際は、地域の企業と共に出演し、私たちのことを知ってもらうのみならず、西陣に私たちと一緒に活動する企業にどんな魅力があるのか伝える機会を作っています。今の取り組みを続けながら、2022年は新たな挑戦をします。未来の担い手を地域内から創出する取り組みとして、一般向けに参拝素材を提供する企業が自身の取り組み等を紹介、または工房見学をした後に参拝メンバーと実際に参拝を活用した商品を作る参加型ワークショップを開催します。伝統産業を知り、参拝素材を再利用する工程で、地域やコミュニティと関わる機会を作ることで、地域の課題を自分ごとに捉える機会、地域企業に就職するという選択肢の両方を示します。今後1、2年の目標は、アップサイクルを入り口に地域産業に関わる関係人口を増やし、販売やイベントを通して商品ストーリーを重視して購入する20代から30代の若い世代を増やします。今後5年の目標として参拝のコンセプトを各地域に拡大し、地域ごとに参拝の地産地消を目指すロールモデルを確立します。私たちは SDGs の17番、パートナーシップで目標を達成しようを自分たちの事業に置き換えて考えています。参拝素材を提供する企業、参拝、そして今日私たちの商品を手に取ったり、参拝に興味を持ってくれたあなた自身もこの課題解決に取り組む私たちのパートナーです。参拝を減らす思いを紡ぐ